涙もろい人ほど感情の整理が早い。涙もろい人は感情を我慢せず外に出せる。だからこそ心の回復が早いんです。涙にはストレスを和らげる作用があり、心のリセットボタンでもある。泣くことは弱さではなく自然なセルフケア。感情を閉じ込めるより流す方が前を向ける。涙を流せる人は自分の心に正直な人なんです。